ここです。あ、住んでない。はい、あ、マジで。え、すごいアンダーグラウンドな。そうですね。きついんだよね。こんなにぼったくりとかじゃなくて。あ、優しいんだ、やっぱり。ああ、そっちのあのアジア系の、ああ、なるほど。そうだね、お兄ちゃんどうかなみたいな。インド人がやってんだ、アジア居酒屋。お疲れ様です。濃いわ。今日はこのこの20何年、このイヤグラも長俺もんかね。いや三回も乗り込んでも俺もんかね。山田ちゃん。よし、雨降ってるんだ。お疲れ。お疲れ様です。雨降ってないよ、ちょっと。たまにいるよね、こういう人、おっちゃん。今日は西成の愛知県。はい、まあ、僕も今ずっとちょいちょい来てんだけど、はい、彼もね、西成入りじゃないけど岡山からここに住み込みに来た。そうです。で、あれよね、南とかの方で、はい、感じでね、守る君たちが、はい、ちょっとご飯でも行こうかな。あ、せっかくなんで。まあ、時間的にも今10時半ぐらい。はい、間違い。うん、でも外結構すごい雨でね。小山木のとこだよね。山木今閉まってるんですね。雨の日やらないよね。雨の日やらないよね。なんかおっちゃん、うわ、あ、本当に？はい。やっぱあそこよね、飛び出しんち行く飛び出し商店街とか。ぜひ。もう本当に夜は空いてるんで。じゃあもうまあでもあれよね、休みとか昼とか。そうです。で、今日から決めた。ああ、そうなんや。ああ、そうなんや。隣に住んでた。もうね、すごいね、これ結構安いんだよね。こんなにぼったくりとかじゃなくて。あ、優しいんだ、やっぱり。あ、そっちのアジア系の、あ、なるほど。そうだね、お兄ちゃんどうかなみたいな。ここです。あ、住んでない。あ、マジで。すごいアンダーグラウンドな。そうですね。ここに住んでる時にちょっと会えたらなみたいな。あ、なるほど。でも今はもう違う。そうですね。今は天王寺と動物園前の間に住んでる。あ、じゃあ向こうってことですよね。行きましょうか。はい。事件が。あ、そうなんや。いろいろあるね。こっち界隈全部新規の。そうね、この素晴らしいお店がいっぱいある。そう、あれに日本料亭があると思います。そう、まあね。はい、あ、でも どうするご飯なの。ご飯も多分あっちの方が。あっち。僕の同級生が行けるんですけど。ああ、もう一緒に住んでるんですか。ああ、でも本当に元々出身が岡山。その子はもうずっと。僕は岡山で。ああ、どのくらいの、もう半年前くらいの岡山から。ああ、で西成に。そうです。ああ、そうなん、やばやばいや、もうね、まあでも全然会えただけで満足です。もうお店ね、店開いとるかなと思って。ねえ、なんか。
ったことありますか？いや、全然ないね。これ、ブサイクとかいうお店？あ、そう。あ、そうなんだ。いろいろあるわけ。アジア料理、もう何でもあるわけ？インド人がやってんだ、アジア居酒屋。暇そうやね、ちょっと。え？あ、そうなんだ。あ、まあ行ってみようか。気になるね、マハラジャ。これは、どういうことなんだろう、これ。ねえ、ちょっと気になるけど、まあ思ってることと多分違うんだろうね、このマハラジャっていうのはね。行きましょうか、ちょっと。外国人で結構こういう感じで。あ、僕？僕です。あ、そうなんや、はい、それは面白いな。唐揚げとかいけますか？え、唐揚げとか食べる？あ、全然もちろん。そんなものかなーって感じなんですけど。あ、もう全然 OK、 大丈夫。あ、はいはいはい。どうしようかな。じゃあハイボールで。ハイボール。メインメニューがもう。あと、キッチン。ああ。ああ、なるほど。じゃあ、ね、全然それでも。バーガーとか気になる。バーガー、あ、もう一回頼んでみます。あ、そうだね。頼んでみます。そうだね。はい、お疲れ様です。お疲れ様です。おぉ、これは？あ、バーガー。やっぱこれ挟んでるからもうバーガーバーガーになってますね。これは初めて食べます、ね、もうお好み焼きあるんで、お好み焼きみたいな、ね、初めていただきます。いただきます。あ、美味しい。うん、美味しいね。うまい。あ、これが？あ、ミルガイ。お刺身みたいな感じ。お刺身に行く。シナリフード。そうね。これはホルモン入れたりとか、そういうの。じゃちょっと、ミルガイもいただきます。はい。いきます。あ、これも美味しいです。うまいですか？うん。形がおすすめです。結構ごっついね。うま。おー、やばいな、これ。めっちゃこっちやん。はい、ありがとうございます。ありがとうございます。ごちそうさまでした、本当に。いやいや、もう全然、楽しかったです。僕から呼び出してやん。いやいやいや、もうぜひそんな感じで。どんどん前から僕はいつでも来ますんで、はい。今日は本当にまったりで、何も考えずに来て、行き着く先が、居酒屋さん。西成クオリティです。あそこが第第三、第三地です。第三地、はい、はい。というわけで、丸福のね、斜め横に、斜め横って真ん前の前前ですね。前にある動物園前駅から徒歩1分半くらいで着く、はい。そうだね、近い。はい、大使の交差点って言ったら分かるかな。大使の交差点の方
天ヶ茶屋の方に向かってもらったら。そうね、まあ住所載せときます。ぜひ、はい、お願いします。ありがとうございます。というわけでまたね、会いましょう。はい、ぜひ、はい、お願いします。はい、ありがとうございます。アバンスピチューブ始めました。普通では上げられない動画、未編集の動画を主に上げてます。ぜひチャンネル登録よろしくお願いします。この動画をいいと思ったらグッドボタン、悪いと思ってもグッドボタン、チャンネル登録もよろしく。